神田健人&ハガユリア仮面ライダーファイズは青春20周年の新作は仮面ライダーファイズテレビシリーズ最終話から20年後を描く完全新作仮面ライダーファイズ 20th パラダイスリゲインドが2月2日より新宿バルト9他にて期間限定で上映。当時のことを振り返る2人は、やっぱり1年間って大きいですよね。子供だった私にとってはもはや青春でした。僕も同じですよ。当時は高校3年生の途中でしたから、高校4年生がファイズっていう感じです。20周年の新作については、僕が最も念頭に置いていたのはファイズらしさです。新しいファイズはもちろん歓迎なんですけど、今まで挑戦してこなかったことをやればそれが新しいという意味ではないと思ったんです。支持する、守るということも務めだと感じていたんです。20年を応援してくださる皆さんの声があったから新作が実現したと思うので、ファンの方が喜んでもらえる作品にしたいという気持ちが強かったんです。